どうも皆さんこんにちは、みずるです。今回はこちらででんと、インゾン M3 のね先行レビューをさせていただけるということで、実際に1週間ぐらい今お借りしている状況なんですが、結構いろんなゲームをやったりと、普段日常使いをしたりと、使ってきたので自分の感想をメインになるんですが、紹介していこうかなと思います。その前にですね、前回、前置きにはなるんですが、M9 と H9 というヘッドセット、モニター、それぞれね、ハイエンド機種の、レビューもしたんですが、ヘッドセットに関しては、音、装着感はめちゃめちゃいい。ただね、自分ヘッドセットユーザーじゃないのでっていう、前提ではあったんですが、ただマイクに関してがね、ちょっと微妙かなと。取り外せなかったりとか、音質に関してはそんな良くもなく、悪くはないけど別にって感じっていうぐらいの感じでした。で、そのヘッドセットに関してはその価格で出すんであれば、やっぱパソコンユーザーとかがメインで使うんであるあろうからね、取り外せていれば結局邪魔にならないし、ましては PC ユーザーなんてのはね、基本そのぐらいのヘッドセットを買う人ってのは、マイクを持ってるでしょうしというところで、いいとこもありつつ、ちょっとマイクに関してはあんまりというところで、お話ししました。で、モニターの M9 に関しては 4K144Hz ですね。スペック面に関しても申し分ないし、映像がね何より綺麗で、見ていてね、もうパッと見た瞬間にめちゃめちゃいいなと。これ毎日見れたら結構幸せだなぐらいの、感銘を受けたんですね、映像に。で、それもそのはず、やっぱりソニーの映像とか音が結構好きで、自分はテレビもそうだし、10万円ぐらいするデジタルオーディオプレイヤーというね、ウォークマンみたいなやつの上位機種があるんですけど、そんなのも使っていた経験があって、やっぱり音とかその映像とかすごい好きなんですね。で、やっぱりそのハイエンド機種なだけあってかなり映像が好きだというところで、もうそれの理由のみで買ったりしたんですけど、今回じゃあ M3 どうなのというところで、ちょっとね、自分の今回辛口目にはなるかもしれませんが、見ていけたらと思います。さあ早速ね見ていきましょう。まずね、スペックから確認していきます。こちら27インチの IPS 液晶を搭載したフル HD240Hz のモニターとなっております。そしてですね、G-SYNC 搭載しております。あれですね、リフレッシュレートを安定させていくぜというカフェンリフレッシュレート技術ですね。 VRR ももちろん搭載しています。これ搭載するとね高くなるんですよ、モニターって。でもね、ハイエンドモデルなので、ハイエンドモニターなので、お高いモニターなのでね、搭載しといてもいいのかなというところです。で、音速度はもちろん 1ms で、ここが違うのがですね、バックライト技術といって、映像を映し出すときに、より鮮明に鮮やかにっていうのができるのが、前回 M9 搭載していた直下型 LED 部分駆動というものだったんですが、今回ですね、モニター一般的なものと遜色なくエッジ型 LED になっています。ここはコストカットなのか、ゲーミング特化なので、この辺はいいかなというところの現れなのかは分かりませんが、多分ね、この直下型 LED 部分駆動なんてまた乗ってたら10万超えてたのかななんて思うんですけど、どうなんでしょうか。はい。で、ディスプレイ HDR400 乗ってますよというのと、今回10ビット対応で最大表示色っていうのがね、10.7 億色なんですよ、これ。結構ね、まだまだ少ないんじゃないかなと思います、10.7 億色表示にモニターは。やっぱりそれだけで映像美っていうのがかなり、格段に変わってくるので、普段使いとしてはやっぱり映像綺麗なほどにね、目に楽しみというか喜びが出るので、そういうところ割と大事なのかなと思います。その M9 の変わった理由はね、映像が綺麗だよっていうのが一番だったように、結構敏感な方だと思うんですね、色とかに。そういう方たちにとってはこういうね、色がこう多彩になっていくとか、見やすくなっていく楽しい映像っていうのはすごいね、日常的に大事な部分なのかなと思うので、こういった機能はね、結構嬉しいです。で、あとはですね、前回も紹介した、インゾーンハブという PC ソフトウェアを介してのね、設定というのが細かくできますよってところは、やっぱりこう、高いモニターだけあって、機能が満載という部分なんじゃないかなと思います。割とね、ないよね。裏面にスイッチがあっていじれますよっていうモニターはあるんだけど、ソフトウェアまでついてるモニターってなかなかないんじゃないかなとは思います。さあ一通りスペックとかですね、数値文字上の機能っていうのはある程度紹介し終わったので、
まあ、ここからは自分の使った感想をちょっと軽く触れてね、いこうかなと思うんですけど、実際こう、まあ、240Hz ってのは結構ね他のモニターもあるのでそこに関してはちょっと言及しなくてもいいかなと思うんですが、まあ、せっかくなので60から120とか 144Hz って、かなり体感を感じる方が多いという統計があるみたいなんですが、144から240って結構ね実感がないよという方が多いらしいんですよ。実際240って今どうなのって思うんですけど、今回自分はちょっと気になってた部分だったんですよ。で初めて240を使うんですよ。そうだからどうしよう感じられなかったらって思ったんですけど、感じれる部分とんーって部分があって、何かっていうと、なんかバロラントとか結構こう一瞬なシビアなね打ち合いが行われるゲームとかに関しては結構激しいフリックをした時とか唐突な、まあ、打ち合いが始まった場面とかにおいて割と滑らかになってるなっていう、印象はありました。あとエーペックスとかみたいな結構近距離でバチバチのねインファイトが起こりますよとか、結構画面の動きが激しいゲームにおいてはやっぱりこう実感がね湧くわけですよ。ただなんかオーバーウォッチとかで俺あんまり感じられなかったかなって、今やってんのがねその 3作品ぐらいなのでそこでの感想になるんですけど、なんかオーバーウォッチみたいな結構こう、割とグラフィックとかそのゲーム性において感じる感じないが出たのかなというところでした。まあ自分体感の上での話なので、まあ、個人差がありますよと、言っときますけど、うん、だからバロラントとかやるにおいては自分結構もしね、机にめちゃめちゃスペースがあったら240の、モニターありだなって思うぐらい結構好きでした、動きの感じとかね。でまあその 240Hz がどうのという話はね、ひとまず置いといてですよ。じゃあその M3 をじゃあ買う時の決め手って何なのっていうところが、まあこれを見てる人とか今後買う人って大事にする部分だと思うんですけど、やっぱりね、スペックとかだけ見ちゃうと他のモニターと遜色ないじゃない。いっぱいあるでしょ、いっぱいあるのよ。240、27インチ、フル HD って検索したらいっぱい出てくると思うんですよ今。もちろん24インチも含めたらめちゃめちゃいっぱいあるんですよ。じゃあその中でみんな何を決め手にしてるか、それ以外はありえないわけじゃん。妥協してじゃあ 165Hz でいいかなんてならないと思うんだよ。だから機能は当たり前についている状態で、じゃああと何ってだったら、例えば、そのソフトウェアの面だったりとか、まあ、あとはこうモニターによってね本当に映像の感じが全然違うわけですよ。そこに関しては自分1万2万ぐらいだったら、まあ、黒の色味とかが好きじゃないモニターをね毎日使うんだったらね、2年も3年もこんないいモニターを買ったら使うんだから、映像がより良くて毎日使っててゲームが楽しい、見るのが楽しいっていうのかな、言い方としてはいうモニターを選んだ方が確実に、まあ、6万のモニターを4万のモニターを8万のモニターをと選んだ時に、なんか4万のモニター買って中途半端だったなって思うより、まあちょっとね値が張ってもいいから、その自分のね視覚的に嬉しいモニターっての方が買ってよかったと思うんじゃないかなと思っちゃいます、個人的にね。そこがやっぱり、まあ、ぶっちゃけフル HD27 インチ 240Hz、 自分は作業とかを兼ねてやるのでフル HD というモニターに関して魅力を感じていないんですが、ゲームスペースを作ってじゃあモニター探そうってなった時にこのソニーの映像を搭載している M3 は個人的にはめちゃめちゃ推したい、まあ、結局その映像美ってところがこのソニーのモニターに関しては一番確信なのかなと思っちゃいます。でうちの映像気に入ってくれた人は買ってくれたらいいんちゃうんという感じの強気の姿勢が個人的には見受けられました。でもねいいと思うんだよね、うん、俺割と好きなんですよねそういう結構こう自分のそこの商品を押し出してくる感じね。はい、ということで今回はね M3 の、レビューだったわけなんですけど、まあ、やっぱモニター検討するときってスペックを最低限決めて、でそこと、ね、検索をしたときに、ね、いっぱい出てくるわけじゃない。じゃあどれにするのって決めてくるのが楽しいし、まあ、そこからが難しい話なんですよね。でそこでやっぱ決め手の一つとしてはメーカー、まあ、ブランド、ソニーの映像が好きだからじゃあ今回インゾーン選ん、M3、M9 選んでみようかという方もいれば、まあ、もちろんこうソニーの方は高いけどもっと安価で、コスパを求めて違う
メーカーのモニターを求める人もいるだろうし、あとはですね、そういったもうメーカーの違いっていうのがいまいちよくわかんない、デバイス全然わかんないよという人であれば、その 240Hz フル HD って検索をした後に、配信者でね、誰々が使ってる、プロゲーマー誰々が使ってるっていうので、まねっこじゃないですけど、なんだろうな、その有名人が使ってるからっていうノリで買うのも今の時代だと多いんじゃないかなと思います。それも割と一つの、まあ、賢い手なのかなと思うので、まあ、大体その二つじゃない、うん、自分は前者、結構こう何を買うにしてもテレビ買うにしてもカメラ買うにしてもマイク買うにしても、いっぱいだよね、もう全部全部、もうキーボードとかもね、キーボードといったらこのメーカーみたいな結構あるんですよ。でそれこそ服に至っても自分のスタイルに合うのはこのブランド、あのブランドの服めちゃめちゃかっこいいのあるけどでも自分に似合わないんだよな、いやこっちの方がやっぱいいよねとかさ、そういう感じだと思うんですよ。でソニーにおいて今回、かなりこうスペックとしてはゲーミング向けいいスペックが載ってるモニターってのはわかると思うんですよ、もう記述してあるから。で実際にそこに割とその中でも高い価格に位置してるハイエンドモニターなわけじゃない。じゃあそこでどうやって付加価値を出していくのかっていうのが今回伝えられたらいいんですけど、結局自分がね使った中ではソフトウェアとかってまあ必ずしも必要なものではないと思ってるので、ソフトウェアが、ね、いいモニターだからついてます。まあ結構珍しいことだと思うし、KM ごとにね設定を変えたり保存したり色味を変えたり楽しめます。まあいいと思うんですよ。でもそれってまあおまけ程度についてきてて嬉しいものなのかなと思うので、じゃあどこで勝負するかっつったら映像美なんですよ、自分の中では。もう今日めちゃめちゃ言ってるかもしれないですけど、 M9 の映像に、まあ、惚れ込んで即決して買ったように、やっぱりこう何か心躍る何かがあった時に、まあそのまあ大幅に超えてたら買えないですけど、 M9 が20万乗ってたらきっと買えなかったでしょうけど、でもまあ割といいモニターって今何十何万円台とかも出てたりとか、一桁だとしても9万8万って出てきてる中で、今回この8万半ばぐらいの値段で、フル HD240Hz 出てきました。どうしようかって考えると、やっぱこの映像美を惚れ込めるかっていうところが一番大きな決め手になってくるかなと思います。なのでこう一概にね動画では伝えるのが難しいんですけど、まあ、自分みたいにね映像の綺麗さとか鮮やかさが出ているもので見るのが楽しいと感じる人とかにとっては、割といい買い物になってくれるんじゃないかなとは思いました。うん、まあ、ただですよ、自分一週間ね、こうやって話すために使ったんですけど、もう何よりフル HD がね、自分はもう戻ってこれないなと思ったので、そこはストレスだったんですよ。で、そうやって感じるように、自分の環境とか自分の求めるものとずれた時ってすごくこうなんかこれは買わなきゃよかったなとかって思うところだと思うの。だからその辺はしっかりと自分のね、見立てと考えてこれならっていう上で、じゃあ実際ソニーの映像をちょっと楽しんでみようかっていうところでの、まあ、決断までいくといいんじゃないかなとは思いました。はい、まあ安価なものじゃないんでね、うん、M9 はマジで俺好きだったけどね、M9 の映像本当にね、こうモニターとかをたくさん見てきた中でこんないい映像見れるんだってちょっとね驚きましたね、まあ、っていう話でしたよというわけです。はい、まあ、ぜひねゲームガチりたいよと、 240Hz ちょっと体感してみたいよとかっていう方は、まあ、一考しつつ、まあ、今自分が言ったような観点を抑えて、ぜひ検討してみてはいかがでしょうかというところで今回締めていこうかなと思います。まあ、少しでもね参考になればということで、それではね、また次回の方でお会いしましょう。水でした。バイバイ。